俺は筒をな、昨日作るかと思って時間なかった。筒やっぱ振りなってるじゃん。もうわけないでくるんだな。だけど。毎回行かなきゃいけないのね。いや、あれは。社会金あれ。宮森。俺全部やめに行く。あんたやばい、あんた一言やめに行きやった。一言やめだけど、俺がやめだけど。じゃあ、あれじゃない、イケメン様。すげえわ、イケメン様の裏、スターで。今探しちゃうぞ。キリよ、本腰違う。キリや。キリのマージョン。すげえや。これ、偽物社会。じゃあ、イケメン様のとこ社会社会天国。それじゃあ、あんこの社会の4を植えた時に2本食べたんだけど、あれ、糸金額借りたい。2本借りたんだけど、2本は糸金額俺植えたんですよ。おめでとう。おみたいにもっと売りとくよ。イケメン様のところの裏山見たことねえよ。まあこけた。いいわ、こうはさ。あれちょっと箱持ちしとこう。いや、神殿の分はなんか片付け気持ちいい。それとあれ、鍵もかけて。畳みはせんでいいけど、明日俺と片付けるから。後輩幕、箱ちょっと持ち込む。あれはもう片付けしまらあり。で、後輩幕し返しな。単独し、吉畑って言うのはあり。片付けしまう。大丈夫じゃないって。いや、見てよ、こっち帰った方がいいよ。階段いややたりの間を晴れ渡りあしらものの一つの坂舟に落とし入れ
たんとあれが。こっち向いた時取ったらいいんだよ。向こうに年寄りに対してあれか。乗り手をあげよう。
で飾っときな。家に飾っときよ。なあ、いいよ。なあ。いや最高や。なあ、競争取り行け。はい。もう年配やろ。今度は最後。多分最後。いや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 。ああ。いいな。大丈夫。右に重心かけない。右に。いいな。大丈夫。大丈夫か。大丈夫。ちっちゃなれされない。あ、右重心かける方間違う人はいい。ほっとあるらな、コンクリがあるしな。
ください。バントするか、スキャンダルするかとかあるじゃん。それとゲートボールでも一緒なんですよ。